すべてが独創的電子配信専門 BL 漫画雑誌ビビのビビッとくるラジオ。皆さんこんにちは。パーソナリティは引き続き山中正弘と、皆さんこんにちは、寺島純太でお送りします。この番組は全てが独創的電子配信専門 BL 漫画雑誌ビビと、深く濃くそして切なくドラマティックに CD ブランドキルスカットチェリーがお届けいたします。ビビとキルスカットチェリーの詳細は概要欄に載っていますので、そちらをご覧ください。さて、恒例のビビ作紹介のコーナーです。はい、今回紹介するのはロシナ先生の日も拾いましたです。今週からボイスコミックが公開される作品とのことで、はい、はい、では早速紹介していきましょう。おい、容姿端麗、成績優秀な証券マン相崎の人生は完璧だったすごい始まり方ですよすごいですね、容姿端麗で成績優秀ですからね、もう隙がないですよ。なんとそんな相崎くんなんですけれども、ゴミ捨て場で行き倒れていた紐男を拾ってしまった。なるほど。可愛いハムスターの愛ちゃんをハムジチに取られ、人質ならぬハムジチに取られてしまったんですねまんまと寄生されてしまった相崎くんなんですけれども、まあ神が俺に囁くのだと唐突に何か使命感を感じてしまうんですね。この寄生してきた紐男、キセ君を何としてでも更生させようと、なんとなく神に言われてるような気がすると。なんかちょっとそうなんですね。そして、まあなんやかんやありまして、その紐男を拾って更生させて一緒にこう同棲というか同居するということになってしまったんですけれども、こちらですね、読ませていただいたんですけれども、はい、この相崎君っていうのは優秀なんですけど。なぜかちょっとこう変わってますよね。まあ、これね、こその使命感持ってたり、まあ、正義感なんでしょうけどもね、で容姿端麗、成績優秀で完璧と思っていながらも、意外とちょっと残念なところがあるんだなっていうところが。そうですね、冒頭がまずもうお酒にベロンベロンにやられてうえーってこうね、リバースしちゃうんですけれども、いや吐いてませんと吐いてませんけど何かみたいなそれもう嘘だしねいや吐いてみたいな、ね、証拠が目の前にあるじゃんみたいな。そこはもう嘘だもんね、だちょっとは不器用系なんですかね、完璧だけど不器用でっていうところに、まあ、ちょうどこの紐、はい、男、キセアキラくんが生き直れていたということで、まあこのキセくんは、まあ、ある意味人たらしというか、こう憎めないキャラみたいなね、感じで、まあそういう人が紐の才能があるってことなんでしょう。いや、そういうことだよねきっとね。そうなんです、なんかうまいですよね。じゃあハムスターの愛ちゃんの面倒見るからとか言って、はいはい、いやいやそれがなんで俺にメリットがあるんだよとか言いつつも、なんかこういつの間にか一緒に住むことになっちゃってるっていうあ、証券マンちょろいですね。大丈夫ですか？大丈夫ですかね。この証券マンに果たしてお金を任せてちょろい感じになってますけども、はい、まあ、お仕事ではね、きっとこう取引とかするときは、まあもちろんそうなんでしょうね、優秀なんでしょうけどね、知識と経験とで、なんとね、まだ童貞なんですよね相崎くんが。あらあらあら、なのでまだそっち方面にはちょっと弱いということで、まあ、この二人の関係を表すと、まあ、ケンカップルとね呼ばれるらしく、ケンカばかりのカップルのことをケンカップル。これはもういいんですか？ケンカップルはもう別れる寸前のカップルじゃないんですか？喧嘩しながらもいつまでもズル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 って言うと聞こえが悪いけど、まあ仲がいい、ね、喧嘩するのもね、仲が喧嘩するほどっていう仲がいいみたいなことなんですかねすごいね、喧嘩するほど仲がいいっていうと途端にどっちかというと昭和感だねですね令和感はあんまないですけどね、まあ、ケンカップルって言った方がなんかちょっとまだあれだね近い感じがする、ね、現実のケンカップルはでも大体別れるんじゃないですかケンカしてるように見えて
なんかあれかな、まあ、じゃれ合ってるみたいな方のもんなんですかね、まあ、ライバルというか、まあ、ルカワと桜木みたいなことなんですかね、ベジータと悟空みたいなあれは喧嘩カップルとは言わないのかもしれないカップル、まあまあ、うんうんうん、仲いいみたいな感じでね、うん、はい。でね、こちらなんですけれども、ね、もう紐の、キセ君の職業は、はい、ボリューム3掲載の最新話にて判明するということなんでね、まあ、紐とはいえちゃんと仕事してたと、実はいろいろあったということなんですね。楽しみなんですけれども、あ、まあ、ここからはですね、まあ、この紐にちなんだトークというかまあ紐というか、まあ、だらしない人ですね。あ、はいはいはい、キセ君は結構だらしなくて、まあ、言われたこともあんまできないみたいな、あ、そう、部屋を散らかしちゃったりみたいなのが ね、 あ、 あるんですけど、山中さんお掃除とかってされる方ですか？そこはちょっと僕耳が痛いですね。あららららららら、なんでこんなに散らかるのかねそして片付けんの下手だね僕ね。あ、そうですか。うん、へえ。なんかその昔僕も悩んだことがあって、うんうんうん、あの2種類いると思ってて、その部屋を汚くする人って、うん、あのゴミとかで汚す人と、うん、物で汚す人って言われると思うんですよ、うん、で僕は物で汚す方なんですよ、うん、捨てられなくて、これも必要、あれも必要、あ、そう、ね、あのコンビニとかで買ってきたものが入ってたビニール袋ですらなんか使うんじゃないかとか言って取っといちゃって、ゴミ袋的なことでね、そうそうそう、どんどん物が増えてってっていうタイプなんで、あのお弁当の容器とかペットボトルとかそういうのはなんか潔癖で、もうすぐ捨てないと気が済まないみたいな感じなんですけど、どちらですか？いや、僕もどっちかっていうと物じゃないかな。やっぱ物好きですか。で、まあ、棚とかを買ってさ、片すじゃない、はいはい、でも必要な時に出すじゃん、はいはい、それ戻さないままだったりして、あー一緒だ昔からお母さんにずっと怒られてました。あ、そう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 、読んだ漫画を戻しなさい本棚に、うん、とか、もうこれを出したら片付けるって言われてたんですけど、なんかね、スーファミのソフトとかもなんか積んじゃうんですよね。そう、出しっぱになっちゃうのその辺で、またすぐ出すかもしれないしみたいな、なんか明日やるしなとか思って、そうそうそう、出しとくんですけど、いやいや、あんたせっかくこのスーファミのカセットケースみたいなの買ったんだから、うん、ここに戻しなさいとか言われるんですけど、明日出すしとか言う。そうなのよ、全くそんな感じ。でも今 CD はさ、だいたい取り込んじゃうようになったじゃない、はいはいはい、だから CD が出しっぱなしってことは減ったのよ。はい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 音楽好きはね、さらにそう、 CD が昔は悩みでしたよね。そう、しょっちゅう聞くからさ、そのたんび出してじゃなくて、はい、もうよく聞くものって積まれちゃってたりとかしてたから、はいはい、いや、そうなんだ、まあ、ある意味いい時代にはなりましたよね。なった。だから漫画とかゲームもどっちかっていうとパッケージの本、はいはいはい、紙を買う派なんだけど、はいはいはい、ちょっと電子の方に移行してるもんね。もう抗えないですよね、うん、僕もやっぱりあのせめてゲームソフトとかはなんかいずれほらなんかその友達に貸したりとか売ったりみたいなのがあるから、うん、あのなるべくパッケージで買っといた方がいいんじゃないの、ね、みたいなことを 5,6 年前は言ってた気がするんですけど、うん、もう電子が楽すぎて。いや、そうなんだよね、発売日になった瞬間にダウンロードで買えるじゃないですか。でしかもディスクの入れ替えも必要ないし。そうなんですよ。で、なんかあの一回ダウンロードしちゃえば、うん、あのセーブデータだけ残しておいて、うんうん、一旦こうアンインストールして、ね、でまたやりたくなったらインストールし直してってやったら普通にセーブデータ残ってるじゃないですか。いや、もう便利すぎて。いや、そうなのよね。これいるかなみたいな風になっちゃってるんでね。そうなってるのに僕その要するに漫画を読んでるタブレット、はいはい、俺どこにやったっけってしょっちゅうやるんだよね片付けベタだからあ、電子書籍のもう一番必要なものがなくなっちゃう。そうなのよ、全部なくなっちゃうからそれ根元からいかれるんですあれ俺あのタブレットどこやったっつってしょっちゅうやるから本当に。なるほど、あ、だらしないよねこれ。困ったもんだよ。あ、僕あれ頼み始めました。なんかネットトランクというかその宅配トランクで、こう段ボールが送られてきて、そこにいらないものとかをバーって詰めて、あの郵送すると保管してくれるみたいな。あ、なるほどなるほど。トランクルームで保管してくれるっていう、あのサマーリーポケットっていうやつなんですけど、あれをついに頼みまして。なるほどね。そしたらもう散らかってた服とかも
あのクリーニングとかしてくれるんですよ、送ると。あ、それは便利だね。なので衣替えの時にバーってじゃあ送っちゃえばいいんだ。そうなんですよ。もうどうせもうあと1年ぐらいは着ないなっていう冬物のセーターとかもう適当にバーって段ボールに詰め込んでバーって送ると、もう向こうであの写真を撮ってくれて、でどれをクリーニング出しますかとか、どれをこうハンガーで保管しますかっていうのを選べるんで、あ、これは便利だと思って。それたまに仮にあこれもういらないなっていうものを処分してくださいってことも可能？ヤフオクに勝手に売れる、勝手にっていうかこれヤフオクで売っといてくださいって、それはいいね、出品してくれて、売れなかった場合はどうなんだ、処分してくれるのかな、そこまだ分かんないですけどね。処分もしてくれるんだったら最高ですね。そうだよね、なんか写真送ってくれるんならさ、写真見ながら、これいらない、もういらないなとかっていうのも。へー、もうなんか僕も片付けられない人だったんで、自分のだらしないところはもうサービスに助けてもらおうと金で解決する。いやさ、言い方が悪いから、金で解決は言い方が悪いですよ。まあサービスがあるわけだからね。そうです、そうです。もう自分の足りない部分はもう業者さんにそういうサービスに助けていただける。でもそれでね、職業が成り立ってるわけだからいいと思いますよ。そういうね、その倉庫にはちゃんとそれでお金が入るわけだし。そうだし、そうですね、いやでも本当にね、家事とかも得意ではないから、はい、俺だって前回あの食洗機の話をしてたじゃない、はいはい、めちゃめちゃ真面目に検討したもん。でもこのここに置けるとしたら、あでも食洗機割と小型でも40センチはあるのか、結構ありますね。そうどこに置くんだみたいな。人によっては食洗機置く用の棚を買うっていう人もいる。なるほどね。もう台所に置けないから、もう無理やりなんかこう棚買ってきてそこに食洗機置いちゃうみたいな人もいるみたいですね。料理しなくないからそこのスペースは確保しておきたいしとか、ね、あ調理台はそうですよね。でも割とね、真面目に検討しちゃった。昨日の夜も回してきましたよ。さすが。いやね、でもまあ本当にこれからはもういろんなサービスが出てきましたから、家事が苦手な方もね。食事だってね、何なら届けてくれちゃうからね。いやそうですよ、それこそあのお掃除とか家事代行サービスみたいなのありますからね。あそうだね、僕前あのチラシが入っててポストに、月々2万円で、2週間に1回あの来てくれて、あの水場、お風呂場と台所と、あともう一個なんかオプションで例えば下駄箱とかあのリビングとか、なんかその2万円ぐらいでやってくれるって、で1回1万円ですよね。だからあなるほどね。で隔週で来てくれて、隔週で来てくれて、まあやっぱりそのカビとか水回りって水垢とかってなかなか自分だと落とせないですけど、 それをやってくれるっていうサービスがあって、いやさすがにこれを頼んだら俺はどうなんだって思った、悩んだんですけど、マジで行きかけましたね。でも結構水場ってそれこそカビとかってさ、はい、やっぱプロフェッショナルのさ、そうなんですよね。え、ね、そうだ、年末ぐらいはいいのかなと思っちゃいました。なんかやっぱプロにやってもらうって、そう自分では思いもよらない方法で落としてくれたりするから、頼むのってありかなと思ったりもするよ、ね、そうなんですよ。自分でやってせっかく時間使って自分でしっかり掃除したつもりでも、素人だから全然汚れ落ちてなかったりとかするじゃないですか。カビの根本はそれでは無理だったりとかね。だったら 年に1回年末だけそプロの人にお願いしてやってもらうのはありなのかなとか、もういよいよもうやばいですね、自分でやらなくなっちゃいますね。その分仕事をして、そうそうですね、もうそのお掃除代を稼ぐために頑張って働いてお掃除をしてもらう。でも確かにそうするとあの働こう、自分は自分のやれる自分のプロの仕事を頑張ろうって気にもなれるかもよ。そうですよね。やばい、仕事しないとお掃除が、そうそうそう、いや自分でやれよって話。掃除ぐらい自分でやれよ。でもその時間を使ってリハとかできるわけだから。確かに。もういい風に考えちゃいますね。その間に筋トレとかして、そうそう、自分を磨いてお掃除してもらって間に筋トレして、もう滑舌練習してみたいなしてとか、あそれはそういいですね。もう休むってことも大事だからね。確かにそうやってもう自分を正当化して、結局金に物言わせる。せっかくすっごいフォローしたのに自分を正当化してって言っちゃったら、もう身も蓋もないけどもね。はい、さてさて、そんな日も拾いましたのボイスコミックがキルスカットチェリーチャンネルで今日から公開でございます。なんとそうなんですよ、これ私びっくりしたんですけども、はい、ひもの木瀬明を演じるのは宮瀬くんなんですね、うちの
はい、宮瀬直也ケインオフィス期待の新人宮瀬直也くん、そして相崎東也の方を寺島純太くんなんですね。はい、私目が容姿端麗成績優秀証券マン。こう言っちゃなんですけど、僕紐拾いましたで、まあ、純太さんが出るんですよみたいな話をマネージャーから聞いて、僕てっきり紐の方が純太かと思う。僕も思いましたよ。原作をいただいたんですけど、本当に読み終わるまで自分が着せたと思って読んでました。最初配役を見ずに、もう紐と言ったら紐と言ったらっておかしいんですけど、これまでの積み重ね、この数年間で、今までだいたい僕は、拾う側拾われる側だったら拾われる側だし、養われる側だし、ダメ人間側だったんですよ。それこそこの宮瀬くんがさ、デビューの時、デビュー作って僕ら2人の BL だったじゃない。ああ、はいはいはい、そうです。で紐やってたよね。僕は紐で山中さんに拾っていただいたんですよ。そうだったよね。なのできたきた、今回も拾われちゃうぞと、俺の積み重ねた拾われ芸を見せてやれよと思って配役を見たら、あれ相崎ってなって、最初もう何かの間違いかと思ったぐらい。嘘だろ、紐がいるのに俺が紐じゃないだと、と思って、でも読んでったら、あ、確かにこう宮瀬くん、相手が宮瀬くんとなると、やっぱ先輩後輩でもあるんで、僕は同じ事務所で、宮瀬くんの方があの後輩なので、確かにこの題材で僕が拾われる側だと宮瀬くん大変そうだなと。先輩を拾わなきゃいけないみたいな。確かに確かにね、なるんで、あ、これいいでしょう、もう僕が 拾ってあげますよと。だったら宮瀬は僕の拾われざま今まで見てきてるわけですから。そうだね、それを見てきてるわけだから、ちょっと宮瀬、お前の拾われ力を見せてみろと、あれ、ちょっと宮瀬くんが緊張する流れじゃん。先輩の目の前で拾われプロに。逆にあと僕の拾い慣れてない感が出ちゃう。そんな。そんな、そうかい？いや、あんまないですからね、僕こういういわゆるこうできる男というか。じゃ、例えばじゃ今それ後輩であったり若手と一緒に絡む時って、その先輩側の役とかっていうのはそれでもあんまりなかった？その先輩だとしてもやっぱり、いや、なんかこうちょっと明るいチャラいとか、そうですね、こうほわほわっとしてる先輩とか、なんか逆にダメ先輩みたいな、そんなに頑張んなくていいよみたいな、なるほどね、もう適当にやっちゃいなよって言って、あの本当にダメな先輩だなみたいな風になる側だったんで、このピシッとしてお前を構成させていくみたいな感じはあんまりなんで、結構ドキドキですね。ということはこれは聞きどころ満載じゃないですか。そうですね、意外といろんな新しい扉が開いてるボイスコミックになるんじゃないのかなと。はい、こちらの収録の方はもうしましたか？このあとすぐです。このラジオが終わった後にね、もうしばらくすると宮瀬くんがインしてくるかもしれない、スタジオにね。そうだね、で僕たちのラジオの収録の終わりを待つという形になってるであろうことが予想されますけれども、はい、なるほどなるほど。じゃあそれは、いや、なんかいろいろ楽しみですね。僕もすごい楽しみです。宮瀬くんとなんかこういう風に、いわゆる BL というので、2人でやるのも、あの前はね、あの宮本さんと行った時にね、いたことありますけど、まあ、掛け合ったりとかね、掛け合ったりはありましたけど、もうこのカップリングというのでやるのは初めてなので、宮瀬くんのテンションが上がってそうだな。あの人もちょっと変わってますからね。怖いんですよ、なんか割と純太くんへの愛熱いもんね、宮瀬くんね。そうですね、だそれ、あ、その関係性を踏まえるとすごく確かに確かに、あの尻尾振ってくるもんね。そうなんです、それで僕がいやいやいやって帰れ帰れみたいな感じでこうシッシッってやるんですけど、宮瀬くんはもうみたいな、純太さん素直じゃないんだからみたいな来る感じは、ね、すごくこの今キャスティングに合ってる感じがするので、あれ意外とそのお客さんの目のないところでもやってるもんね。そうなんですよ、全然関係ないんですよね。控え室とかでやってる、ね、そうなんですよ。なんか僕てっきりそのいわゆるビジネスというか、そうそう、エンタメとしてのそういうキャラクターで、あ、行くことにしたんだと思って、いいよいいよと、じゃあプロレスとして、あの表舞台では やろうじゃないかと思ってやってたんですけど、全然関係ないこうラジオでもないし、ね、番組でもないところでも普通に、純太さん、そうだよね、あの今引っ越しを考えてるんですけど、
ジュンタさんちょっと近く行っていいですかみたいなそうだよね、なんかの打ち合わせの時もジュンタさんずんだの俺買ってきちゃいました怖い、えビジネスじゃなかったの、僕今ずんだ飲んでますえガチだったのみたいなみたいなと、そんな可愛げの、ねね、ある後輩ですから、まあ、優しく優しくというかそんな後輩との共演を楽しもうと思います。そうですね、はい、はい、といったところで、そんなですね、はい、まあ、念を押しますけども、はい、紐を拾いましたのボイスコミックがキルスカットチェリーチャンネルの方で絶賛公開中でございます。はい、フロンダーズコンプレックスハーモニーも引き続き全編無料で公開しております。こちらもぜひ聞いてください。はい、ということでぜひ本当にねこのボイコミというものもね、うん、楽しんでいただきつつ、はい、このラジオの方も楽しんでいただきたいと思いますけども、はい、といったところで今週もお別れのお時間になってしまいました。 BB ボリューム1からボリューム3はレンタやコミックシーモアをはじめとする各配信サイトから好評配信中です。それぞれ単話での購入もできます。リンクは概要欄に貼っておきます。チャンネル登録などもよろしくお願いします。次回もこの2人でビビッとくるラジオをビビッとお送りいたします。また来週も聞いてくださいね。またねー。